はい、こんにちは。夜明けのサンゴ TV です。今日はね、住吉海岸ね、西日本、災害豪雨でね、サンゴ礁がどうなってるかということで、ちょっと潜ってみたいと思います。盆明けなのでね、クラゲがいるので、ちょっと注意したいなと思っております。それとね、海一帯にね、廃材ですね、流木が一回流れ着いている状態で、災害のね、やっぱ恐ろしさを感じるものがありますよね。で、ちょっと台風が来てるので波が高いんですけど、やれるとこまでちょっと潜ってみたいなと思っております。はい、こちらが、住吉海岸。ひどいですよね、これ。この流木。これがね、先日の豪雨もたらしたね、川から流れ着いて海に流されてきた流木です。結構悲惨ですよね。もうあれから3週間ぐらい経ってるのかな。それでこれですからね。はい、台風、19号のうねりで、これシュノーケリングどころじゃないぐらい波なんですよね。これやばいっすよね、これ潜るのね。だけど今のこのサンゴ礁がどうなってるかいうのね、ここはそんなにめちゃめちゃサンゴいてるわけじゃないんですけども、やっぱりここはちょっと沖の白波立ってるところなんか絶対無理なんで、その手前のリーフをちょっと攻めようかなと思ってます。